にちは、済んだもんなのだ。今日もスペイン語のみでスペイン語の勉強を始めるのだ。前回の学びを振り返るのだ。前回はお店、カフェ、レストランで使えるフレーズを学んだのだ。値段の聞き方は、クアントクエスタエスと、カード払いは、パガルコンタルヘタ、現金払いは、パガルエンエフェクティボという形が使えそうだったのだ。今日教わりたいことはこちらなのだ。一つ目は道の聞き方なのだ。二つ目は道案内の仕方なのだ。前回お店でのフレーズを学んだのだ。旅行中に使えるフレーズとして、道を聞く、案内するフレーズも身につけたいのだ。チャット GPT 先生、よろしくお願いしますなのだ。本シリーズをご視聴いただく際の注意事項なのだ。それでは勉強を始めていくのだ。前回、場所に関する前置詞が出てきたけど、一旦スキップしていたのだ。それぞれの意味を教わりたいけど、その中でも特に気になるものがあったのだ。アルラドでという表現が出てきていたのだ。このあるが何者なのか気になっていたので、まず確認するのだ。Al igual a más el. ある、出す、L という説明が出てきたのだ。前置詞、と男性単数定冠詞、L がくっついて一つの単語になった形のようなのだ。アルパルケ、アルバンコという例が出ていて、アエルパルケ、アエルバンコとは書かないようなのだ。同じパターンで他にも前置詞と漢詞がくっつく例がないか確かめたいのだ。Del igual a de más el. 出る、で、出す、L というもう一つのパターンが出てきたのだ。エルリブロエスデルプロフェソル、本はその先生のものだ。弁護デルオスピタル、病院から来たという例が出ているのだ。で、と、L が組み合わさった形のようなのだ。整理すると、と、が男性単数定冠詞、L と組み合わさるときだけ縮約が起きるルールのようなのだ。R と、出るの仕組みが分かったところで、道を聞くフレーズを教わりたいのだ。場所に行くための質問を勉強したいという意図で送ってみるのだ。いくつかの質問フレーズを教えてもらえたのだ。¿A dónde vas? まず、アドンデバスなのだ。アドンデという形なのだ。ドンデは、どこという疑問詞として以前学んでいたのだ。先頭に、がついたアドンデは、どこへという行き先を尋ねる形のようなのだ。¿A dónde quieres ir? 次に、アドンデキエレスイルなのだ。アドンデを2語に分けた形で同じ意味のようなのだ。行きたい場所を尋ねていそうなのだ。¿Cómo voy al aeropuerto? ¿Cómo voy a la estación? Pregunta el camino o el transporte. コモボヤという表現も出てきているのだ。コモは、どのようにという疑問詞として以前学んでいたのだ。コモボイアルアエロプエルト、コモボイアラエスタシオンという例から、絵はどうやって行けますかという意味のようなのだ。道案内の質問として一番使えそうなのだ。ドンデエスタという表現も出てきているのだ。場所を尋ねる質問として疑問詞を教わった中で出てきていたのだ。エスタレホスという表現も出てきているのだ。レホスは遠いと以前教わったのだ。その場所が遠いかを尋ねていそうなのだ。¿Cuánto tiempo se tarda en llegar al museo? Se tarda 10 minutos. クアントティエンポセタルダという表現も出てきているのだ。クアントティエンポはどれくらいの時間として以前学んでいたのだ。タルダ、ジェガルという初めて見る単語が含まれているのだ。意味を確認するのだ。Tarda, verbo, tardar, necesitar tiempo para hacer algo o para llegar a un lugar. タルダは動詞、タルダルの三人称単数の形のようなのだ。ネセシタルティエンポパラーセルアルゴ、何かをするために時間が必要という説明が出てきているのだ。ある場所への到着に時間がかかるというニュアンスっぽいのだ。Llegar. Ir hasta un lugar y estar allí al final. Ir, movimiento hacia un lugar. Llegar, estar en el destino al final. ジェガルについては、いる、行くとの比較で説明してくれているのだ。いるはムーブっぽい単語で、ジェガルはファイナルっぽい単語で説明されているのだ。移動中と到着した状態を区別する動詞のようなのだ。つまり、クアントティエンポセタルダは
到着するまでにどのくらいかかるという質問のようなのだ。道の聞き方が分かったので、次は答え方を教わるのだ。コモボやに対する答えを学びたいと伝えるのだ。A pie, vas a pie. まず交通手段を表す表現が出てきたのだ。アピエという表現が出てきているのだ。人の絵文字で表されているので、徒歩でのようなのだ。En autobús, vas en autobús. En tren, en taxi, en bicicleta, en coche. エンアウトブス、エントレン、エンタクシー、エンビシクレタ、エンコチェという形が続いているのだ。絵文字と合わせると、それぞれバス、電車、タクシー、自転車、車に対応していそうなのだ。アピエだけ、で始まり、かは、エンで始まっているのが面白いのだ。Respuestas con el camino. 絵文字からいかにも道案内っぽいフレーズが出てきたのだ。詳しく教えてもらいたいのだ。Sigue recto. Continúa recto. Gira a la derecha. Gira a la izquierda. Cruza la calle. Sube la calle. Baja la calle. Entra en el parque. Sal de la estación. 方向を指示する表現として、シゲレクト、コンティヌアレクト、ヒラーラデレチャ、ヒラーライスキエルダが出てきているのだ。矢印の絵文字と合わせると、それぞれまっすぐ進む、右に曲がる、左に曲がるを表していそうなのだ。クルサラカジエ、スベラカジエ、バハラカジエは意味が読み取りにくいのだ。後で確認することにするのだ。エントラエネルパルケ、サルデラエスタシオンという表現も出てきているのだ。エントラは英語のエンター、入るに似ているのだ。サルデから出る、ワイゼン、サリル、出るという動詞を学んでいたのだ。ここで気づいたことがあるのだ。ヒラ、コンティヌア、エントラという形を見ると、以前学んだ二人称の命令型の語尾変化と一致していそうなのだ。英語の道案内でも、ターンライト、ゴーストレートのように命令型を使うのだ。スペイン語でも同じ感覚で命令型を使うようなのだ。Está delante de la escuela. Está detrás del banco. Está al lado del hotel. Está enfrente del hospital. Está entre el banco y la cafetería. 場所を説明する表現として、エスターキ、エスタージ、エスタセルカ、エスタレホスが出てきているのだ。アキ、アジ、セルカ、レホスはどれも以前学んでいた単語なのだ。方向を指示する表現と同様に、左右を表す表現もあるようなのだ。エスタデランテデラエスクエラ、エスタデトラスデルバンコ、エスタアルラドデルオテル、エスタエンフレンテデルオスピタル、エスタエントレールバンコイラカフェテリアという表現も出てきているのだ。位置関係を表す前置詞的な表現が並んでいるのだ。詳しく確認していきたいのだ。アルラドで、エンフレンテで、デランテで、デトラスで、エントレの意味を確認したいのだ。Al lado de, muy cerca, a un costado de algo el café está al lado del banco. El café y el banco están juntos. アルラドでは、ムイセルか、アウンコスタド、非常に近く、横にという説明が出てきているのだ。エルカフェスタアルラドデルバンコという例と絵文字からの隣にを表していそうなのだ。Enfrente de, en el lado opuesto, mirando hacia algo. La estación está enfrente del hospital. Están uno frente al otro. エンフレンテでは、エネルラドオプエスト反対側にという説明なのだ。オポジットに似た単語が見えるのだ。ラエスタシオンエスタエンフレンテデルオスピタルという例からの向かい側にを表していそうなのだ。Delante de, en la parte de adelante. El coche está delante de la casa. El coche está en la parte frontal de la casa. デランテでは、エンナパルテでアデランテ、前方にという説明なのだ。フロンタルという単語も見えるのだ。英語のフロントに似ているので、前にのようなのだ。エルコチエースタデランテデラカサという例と一致するのだ。Detrás de, en la parte de atrás. El coche está detrás de la casa. El coche está en la parte posterior de la casa. デトラスでは、エンナパルテでアトラス、後ろにという説明なのだ。ポステリオル、後部のという単語も見えるのだ。英語の
ポステリオルに似ているので、後ろにのようなのだ。エルコチエースタでトラスデラカサという例と一致するのだ。Entre, en medio de dos o más cosas. La cafetería está entre el banco y el hospital. La cafetería está en el medio. エントレはエンメディオでドスをマスコサス2つ以上のものの間にという説明なのだ。ラカフェテリアエスタエントレエルバンコイエルオスピタルという例からの間にを表していそうなのだ。以前エントレセマナ週の中という表現でエントレが出てきていたのだが、その時は意味がわからなかったのだ。今回の説明でつながったのだ。先ほど保留していた3つの表現を確認するのだ。Cruza la calle. Ve al otro lado de la calle. クルサラカジエはベアルオトロラドデラカジエ道の反対側へ行くという説明が出てきているのだ。絵文字を見ると道を横断するイメージなのだ。カジエ道、クルサ渡るのだとの向かい側を表すエンフレンテの発想と似ているのだ。道を渡るを表していそうなのだ。 Sube la calle. Camina por la calle en dirección de subida o hacia la parte más alta de la calle. 矢印の絵文字が上を向いているのだ。道を登る、坂を上がるというような意味っぽいのだ。 Baja la calle. Camina por la calle en dirección de bajada o hacia la parte más baja de la calle. 矢印の絵文字が下を向いているのだ。すべの訳で道を下るのようなのだ。道案内のフレーズを教わることができたので、今回はここまでにするのだ。今回の学びを整理するのだ。間違ってるかもしれないので、仮説という形にするのだ。まず道の聞き方についてなのだ。コモボやで生き方を聞けそうで、クアントティエンポセタルだで所要時間を聞けそうなのだ。道案内の仕方についてなのだ。シゲレクトでまっすぐ進むよう案内できそうで、ヒラーラでレチャイスキエルだで右左に曲がるよう案内できそうなのだ。クルサラカジへ出道を渡るよう伝えられそうなのだ。位置を説明するにはアルラドで隣に、エンフレンテで向かい側に、エントレ剣にという表現が使えそうなのだ。本日の勉強は以上なのだ。引き続きスペイン語の勉強を頑張るので応援してくれると嬉しいのだ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いしますなのだ。